したまえ。かの者に力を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 。もらったわ。ヘルウィン。ここだ、シェリー。やっぱりあなたには勝てなかったわね。でも最後まで戦ったからキースたち。もういい。もう喋るな、シェリー。本当はあなたのそばで戦っていたかった。私がカルザスの姫じゃなくて本当に風来坊だったら迷わずついていけたのに。ごめんね。こんなこと言っちゃ迷惑だよね。でもね、私はあなたが。シェリー。惚れた男と殺し合うなんて、バカだよ。それほど光の使命が大事だったのかい。もう少しで、私もこうなるところだった。お兄ちゃんが迎えに来てくれなければ。光の末裔に生まれ、仲間に期待をかけられ、カルザスの姫に生まれたことも、彼女の自由を奪っていたのだろう。そういえば、シェリーはよく城を抜け出していたって。かわいそうな人。バカなんだよ。そんなもん全部捨てちまえばよかったのさ。彼女にはそれができなかったんだ。育児なしなんだよ。この最上階にジェシカ殿がいる。お前たちの気持ちもわかるが、いつまでもこうしてはおれんぞ。二人の巫女を連れ戻さんと、アルハザードは封印を解かれたままになってしまうからな。すまない、みんな。行くとするか。最後の戦いに。我が魔力、堪能していただけたかな？
兵たちを破り、ついにツインキャッスルへ潜入を果たしたエルヴィンたち。だが入り口は2カ所あり、どちらにジェシカがいるのかわからないような作りになっていた。試案の末、エルヴィンたちは二手に分かれ、ジェシカの待つ最上階へと進んだのである。だがそれは兵力を分断するこの城の最後の罠だった。そこは己の使命と信念と人の情が交差する戦場。今新しい時代をかけた最後の戦いが始まろうとしていた。どんな奴が来ようと負けはせん。